はい、陣でございます。昨日はギルティギアのコラボガチャ22連の勝負をいたしました。今日はその結果をね見て戦力を考えようというコーナーにしたいと思います。ではスタートということでね、前回までのチーム編成をちょっと見ていきましょう。真ん中にエヴァン、そしてカリン、スニッパーのレイにシルビアというキャラ、この5人でねなんとか行ってました。そしてその後昨日のギルティギア22連でキャラを手に入れたので、その辺をね編成しながら行こうと思います。そういえばスペシャルキャラボードをやってませんね。これ一番最後にやりたいと思います。と早速キャラを見せしましょう。まずですね、実はこのユイというキャラ、ガチャを引く前になんかプレゼントでいきなりもらえたんですよね。しかも星5の状態でした。あのフレンドの方から急にプレゼントという形でボックスに入ってました。とこれがユイ、見ての通り回復キャラですね。早速使っています。そして2人目ラムレザルト、はい、こちらは呪文のキャラクターギルティギアシリーズの限定キャラの一人でございます。そしてこちらカイ、かっこいいですね。まさに騎士って感じですね。こちらもなんと運よくゲットできました。かなりいい戦力のようですね。そして次がこのリナ、回復なんですがね、どうやらユイよりも使える回復キャラに育ちそうです。とちょっとね全然わかんない状態で私ガチャ引いちゃったんですけどね。まずね、実はこのガチャ引いた後コメント欄にユー横山さんという方が使えるキャラをね何点か上げてくれたので、これ紹介しましょう。一コメント目がラムレザル、カイ、ブラックローズ入れた方がいいですよ、この3人で。私ブラックローズなんてバーってこう見ててもいないと思ったんですよ。そしたらよく見てますね。この召喚券の方、おそらくスペシャルボードガチャでポンって赤い仮面のキャラクターゲットしたねっていうので終わってるんですよね、前回の動画。これが使えるようです。撮ってみましょう。あ、ブラックローズってやつだ。ブラックローズ詳細、次元の歪みのようなものが生じたせいでこの世界にやっていた、元の世界では諜報員だったそうでこの世界の情報を集めていると。攻撃型クールタイム、敵4人に攻撃力 75% の物理ダメージと、満開の黒バラ敵3体に攻撃力 80% のダメージを与えます。追加で対象の全ての耐性バフを2段減少させます。バフって何でしょうね、これよくわからない。綺麗なバラにはトゲがある。自分に物理ダメージに対する免疫が一旦の間与えられ、追加で自分の攻撃力 30% 上昇します。と、なるほど。どうもこのキャラクターかなり使えるようなキャラクターなんで非常に大事に育てていこうと思います。そしてですね、もう一体確かこのゲーム画面の右側に出てたんですけど、セブンナイツ7日間だと引けるガチャで急に出ました、このキャラスパイク。よくよく見るとこの万能型ですね。そしてこちらどうやらこのキャラ図鑑で見るとセブンナイツという枠に入ってるんですよね。噂のセブンナイツ、これすごくないですか。っていうかまだですね、セブンナイツ自体世界観が全くわからないんですよね。でもおそらくこのセブンナイツというキャラクターたちがめちゃくちゃ強いと思うんですよ。いやー、なのでこの一体をゲットしました。と今手に入れたさっきのブラックローズは何なんだろう、影の軍団っていうところにいますね。そしてちょっとずつ私のもね進化してます。ゲームに対してこの進化をさせることによって、例えばユイが星5じゃないですか、自分はガチャで出た時点でもう星5とか6が一番いいキャラと思ったら違うんですね。例えばこの進化情報を見るとユイはこの3段階あるのか、3段階
現状出てきた時点で真ん中にいるんですよね。これをさらに強くマエストロユイにしたかったらこの素材が必要ってことなんですね。なるほどね。モンストでいう素材と違ってどちらかといったらこのアイテムですね。虹の聖水という、これがどうやら重心力的に出ない感じな気がします。特に気になった貝とかを見ると、見てください、これ青から赤白になって、白めっちゃかっこいいよ。俺言った話を戻しましょうと、こちらベリカ、ベリカもなかなかいいキャラとして使えますと。そしてまあコンチネラスニッパーね、持っていたんですが、スニッパーは結構使えるキャラクターとして最後まで活躍できそうなんで、進化させて使っていきましょう。となるとちょっとカリンとエヴァンは申し訳ないですが、倉庫に眠ってもらおうと思っています。ちょっとね使えないんですよね、申し訳ないですけど。星3だし、でも一応ユウ横山さんからはあとエヴァン、カリンでいいと思いますって書いてあるんですよね。なぜラムレザル、カイ、ブラックローズ以外にエヴァンとカリンを選ぶかがちょっとわからないんですよね。例えばこの子2人は主人公キャラ的なものだから、さらにこの進化が続くってことなんですかね。そのあたりがねちょっとわからないんですよね。そして星4、ほうジン、このあたりはどうやらそんなに強くないということでしょうかね。して先ほどのスパイク、これもしかしたら入れた方がいいっていう情報は来そうな気がします。私も調べたんですが、このモンスター系ってあんまり強いキャラじゃなさそうですね。そんなもんですかね。今回星4、出た星4を見てみましたと。では早速チーム編成していきましょう。まずどうしようかね。貝を真ん中、防御、エヴァンの代わりですね、盾選手として使いますと。でラムレザルを1人、次にじゃあそのブラックローズを入れましょう。ブラックローズ、この子ですね、この子をこの辺で回復を1人欲しいですよね。誰がいいかな。なんかユイよりもこのリナが育てば使えるという話なんで、ユイをねちょっと重点的に育てようと思います。まだレベル7とかしかないですけどね。で最後一枠スニッパーか、どうしましょうかね。スニッパーもいいよね、別に悪くない。ここにスパイク入れるか、ベリカ入れようか、どっちかですね。ベリカ、ベリカにしておきましょうか。これでどうですか、だいぶ戦力アップしたんじゃないですか。素晴らしい。でも基本回復はいる方がいいんですかね、いない方がいいんですかね。一枠いたらかなり長期戦も戦えると思うんですが、ということで決めました。この5人を重点的に育てていきましょう。そして進化素材もね、かなりハードル高いんですよ。あの虹の聖水が5人必要だったら多分15個必要です。まだね2個ぐらいしかないんでね、1人進化させる最終段階まで持っていくのにも時間がかかると思います。地道にやっていきましょうか。はい、ということで最後の企画です。まあちょっとこの召喚券下手に開けちゃうとバンバカバンバカ必要ないね、あの動画撮ってない時にいいキャラ出ちゃうっていうのがあるんで、こちらねなるべく動画撮ってる時に開いていこうと思います。ちょっとわけわかんなく引いちゃうんで、これですね、聖水。よし、この辺杖、はい、ここかわいいねこれ忍者、おお、なるほどね、と。おい、では最後にスペシャルキャラボード、
エースを狙えでございます。いきましょう。1回ブラックローズが真ん中ぐらいでね、かなりの当たりのキャラだったらしいので、ちょっと右上の方を攻めてみましょうか。ここだ、ゴー。なんだろうこれ、星4だよ。また新たなキャラが出ちゃった。いいキャラだったのかな。ちょっと拾ってみましょう。では黄昏の狐ユリを受け取りましたと。受け取る。あ、これあのユリじゃん。マジか。これってことはハズレですね、きっと。だってドロップキャラとしていた気がする。このユリの進化バージョンじゃない、おそらく進化させて3、4で上がった最後の形態が出てきたってことじゃないかな。あれ他にもユリいるよ。狐に包まれてみたい。あれもう一体今出てきたユリは、あ、これか。狐に包まれてみたい。え、どういうこと？進化でユリ見てみよう。ユリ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 、おい、進化情報。あ、やっぱそうだ。っていうか自分この3種類もう全部揃ってんじゃん、いつの間にか。なんだよ、多分これはどうなんですかね、使えるキャラなのか全くわからないです。果たしてこの5人の中に入れるような存在かどうかは思えないですね。はい、ということでこの5体でしばらく進めていきたいと思います。では皆様バイバイ。ご拝聴ありがとうございます。世界一遅いモンストブログ、録画の動画だけではなくなんと生放送もやっております。その際にはこちら Twitter のチャンネルにてマルチ募集をしております。こちらの方も登録お願いします。そして YouTube の方もよろしくお願いします。こちらに登録出ております。ではバイバイ。